Sakura-san. みんなで新隊員について話してたんだ。一郎もちょっと来てよ。ごめんね、チー。一郎ちょっと借りるね。
お話が終わったらお茶にしましょうって言ってたじゃないですか。隊長、ここにおったか。聞きたいことがあるのだ。花火のことなのだが。場所を移す。ついてまいれ。メルたちとの約束があったのか。すまぬな二人とも。しばしの間、隊長を借りるぞ。はい。でも、後で返してくださいね。
なんと悲しく滑稽なるかな、凶楽にうつつを抜かす人間たち。教えてやろう、幾千の火を灯しても消えぬ闇があることを。見せてやろう、幾千の朝を迎えようとも覚めぬ夢があることを。闇は夢と同じもので紡ぎ出され、喜劇は悲劇となる。今宵こそ会おうぞ、我が君よ。我の心が、闇にささやく乙女の心が。見せるなよ、とこしえなるその願いを、いざ我に。来てくれたの、フィリップ。お茶を入れてくるから座って待ってて。花火、お茶なんかいいよ。さ、こっちおいで。あ、はい。いい匂いだね、花火。花火がそばにいてくれれば、僕はそれだけでいいんだよ。花火、僕のためにいつも優しく微笑んでいておくれ。ついに、ついに見つけたぞ。この乙女こそ、我が探し求めた君。森よりも暗き悲哀、海よりも深き後悔、そして死。黄泉の国へと旅立った恋人を愛するがゆえに望まれる死。か弱き心に、あどけなき胸に、なんと罪深き闇が渦巻いていることか。
なんと美しいのだ。これこそ我の求めていた闇。珠玉のごとき我が君よ。私によく同じことをしてくれたもので。もうすぐ彼の命日なんです。あの日。1年前、私たちが乗っていた船が大西洋で沈没しました。
んだ。花火は笑顔が一番可愛いんだから願いだ、微笑んでおくれ。エンジンの故障が原因と言われています。私は生き残ってしまいました。でも私を助けようとしたフィリップは波に飲まれて、今でも彼は他の人々と一緒に冷たい海の底で私を待ってくれているんです。そして今でもフィリップが囁いてくれるんです。君を愛しているよって。そうよね、フィリップ。フィリップの前なので。そうみたいですね。ご一緒にですか？ご一緒いたします。
殿方のお誘いをお断りするのは不作法ですので。はい、大神さんについていきます。
あの男、死に彩られた我が君に生きる希望を与えるつもりか。我が君よ、そなたは我の舞台に立ってこそ永遠の美しさを得るのだ。愚かなる男よ、我が君に希望を与えることを断じてさせぬぞ。お食事おいしかったです。ごちそうさまでした。はい、そうですね。ありがとうございます。ではお願いいたします。我はマスクドコリン、お初にお目にかかります。我が君、国威のマドモアゼル。愚かなる男、貴様になど用はない。我が君よ、こちらに来るのだ。我が君よ、迎えに来ました。さあ、我と共に参りましょう。死に彩られた無限の世界に。フィリップなの？会いたかった、ずっと会いたかった。何を言っているんです？この人はフィリップ。私に会いに来てくれたんですわ。叶えてあげよ、死を願う君よ。心の闇は闇のものにしか理解し合えない。あなたの苦しみは甘美なまでに美しい。さあ、我に身を委ねよ。
あなたの望むがもの。私を好きにしてください。さあ、舞台の幕が上がる。その美しい魂の輝きで死での旅路を照らすがいい。見にくいぞ、男の嫉妬は。そうだろう、我が愛する花火。大神さん、私たち二人の邪魔をしないでください。我が君よ、このオペラ座こそ二人の愛の舞台にふさわしい。いざ参ろう。はい、フィリップ。選ばれし魂だけが立つことを許されたオペラ座のステージ、まさにあなたの最後にふさわしい。舞台は作られ、役者は揃った。さあ、死のオペラの開幕だ。
己のその頬を突き破るまで荒れ狂うがよい。哀れなる黒き衣のマドモアゼルよ。この悲哀に満ちた物語に幕を下ろすことができるのはあなたの死をもってのみ。幻だ。幻？この禍々しく荒れ狂う海を幻だと思っているのかね。このような幻を見せているのは。これは美しくも悲しきものだ。
沈んだ一隻の船のように。戦場パーティー。花火、フィリップは大丈夫か。フィリップ、花火、すまない。私遅かったばかり。違うわ、クリシーヌのせいじゃない。全て私のせいかも。何を笑っているんだ。フィリップが言ったの、ずっと微笑んでいてくれって。そうよね、フィリップ。公式の日、婚約者を。その通り。これは彼女が1年前愛する者を失った時の記憶。ここに再現しよう、幸せに満ちた結婚式の夜を、不意に訪れた悲嘆劇の夜を。私は奴を叩き切る。君の心を惑わすな。許せん。あんなところまで行くのは危ないよ。一郎が怪我をしたら大変じゃないか。非常時は自分の身を守るのが何より大事だろうが、バカ言ってんじゃないよ。
メです。こんな時こそみんなをまとめないと。そう。はい。そこまで言わなくても。Yeah.
なる荒波の力を。我が
まだまだ。
見せて。まだまだ。隊長、バッ。Thank you.
だまだまだまだ。私にも出番。マジックショーが。はい。やっておきたよ。成敗してくれ。闇を望む我が君に永遠の眠りを与えることこそ愛というもの。母を知らぬ幼子のように愛を知らぬ君に我の愛は到底理解できまい。君はこの舞台にふさわしくない。退場したまえ。幻。大神さん。大神さん。気がついたんだね、花火くん。これはあの時と同じ。負けるな、花火くん。俺は決して死なない。だから君も死ぬことなんて考えるな。大神さん。フィリップさんが。フィリップさんが生きていても俺と同じことを言ったはずだ。フィリップ花火くん。
たわごとはそれまでだ。くそ、うん、霊力があったのか。お前に怪我をさせることはできない。そうです、花火さん、あそこのダストシュートから避難してください。気をつけろ、奴が出てくるぞ。黒き衣を惑わせるよ。あなたを愛することができるのはこの世に我一人だけ。下がれ、人の心の弱さにつけいる卑怯者めが。と言っている。我の愛を阻む者は全て滅ぼしてくれるわ。早く逃げろ花火、奴はお前を狙っている。早くして、花火がいると一郎が思いっきり戦えないよ。あんたは邪魔なんだよ。死ぬのは構わないけど、
私のボーナスが減るんでね。ここは？大変だったね。ここならもう安全だよ。愚かなるがゆえに幸せなる者よ、落ちよ冥府の底へ、奏でよ滅びの曲を。蒸気獣セレナード、無限の闇より来たりて、我が漆黒の翼となれ。私にも出番よこしな。開幕のベルが鳴った。
あまたなる奇跡の光よ。手をくれ、絶望の歌を。はい、やったよ。
なる荒波の力を。遊んだ罪、万死に値する。友情ごっこは結構だからさ、さっさと蹴りつけなよ。私は早く帰りたいんだ。仲間割れか。この我の部分をここまで汚すと。この我が演出してくれよ。無事にして無能な観客どもの華麗なる最後を。この程度の蒸気銃にやられるとでも思うたか。たかが雑魚にしちゃやるじゃないか。信頼する者同士殺し合え。マドモアゼルを我から奪ったことを悔やみながら知らせてくれよ。何事だ。そうか、幻だったんだ。
この暗闇の中で正確に狙うあの腕前、まさか。私です。北王子花火、参ります。おお、戻られたか。黒き衣のマドモアゼルよ。さあ舞台を続けようぞ。さあ、花火、こっちにおいで。え、フィリップ。戻れ花火。その高さから落ちたら助からんぞ。長い間一人で寂しかったろ。さあ、僕と二人で。フィリップ、フィリップ。ダメです、花火さん、戻って。もしお前を失えば、残された私はどうなる。泣いて暮らすしかないのだぞ。でも忘れられない。惑わされるんじゃない。花火、僕を残して行かないでくれ。ここで一緒に暮らそう。ごめんなさい、私まだあなたの元へは行けなくなってしまいました。
からフィリップに会わせてくれてありがとうございました。マドモアゼル、我を一人にするのか。大神さん、ありがとうございます。私はもう大丈夫です。幕を下ろしてくれな。火災を嘆きに変えよう。その赤騎士でこのオペラ座を染めてくれろ。開幕のベルが鳴った。
あまたの奇跡の光よ、届け心に。隠れで弓矢。Yeah.
その礼、我が部隊を怪我しおって。死を望む者にこれほどの光があったとは。だが我は後悔していない。マドモアゼルよ、我は心からあなたのことを。申し訳ありません、私のせいで。花火、よく頑張ったな。よし、それでは隊長、いつものあれをやるか。勝利、ポーズ。
フィリップはいつも優しくて、とても大切にしてくれて、甘えさせてくれて。彼がいなくなってからも、いつまでも甘えていたくて、未練ばかり持って。でも、それだと彼は安らかに眠ることができなくて、強い？この私が？これで最後にしますから。抱かせてください。今だけ。レビューをするのは今晩からだったな。今までの花火は折れそうなまでに弱かったな。今の花火には強さがある。Thank you.
私はもうしばらくみんなと頑張っていこうと思います。悲しいことや辛いことがあるかもしれませんけど、受け止めてみます。だから見守っていてくださいね、ティリック。Hmm.